火は熟した。火を抱き、腹を表す友柄よ敬の光に収めたもう紅白にとせ、弱の面影さすれば我も白となる。我は誰よりも悟く 脅威であった。まだ耐えられる。身をかがめ、火を隠してでも。貴様に興味などないわ。見えた。あらゆる可能性が。秋の兵よ 百万一心にてかかれ誰の目にも眩しきは、岩手よりいいし子照らすよ我が下積み、かようなところで無駄にはせぬグズどもが、そのままそこで放けておれ行けカラスきの御旗を掲げよ 毛利が繁栄それ以外に興味はないこの一手にて盤面を凍てつかせん耐えよこれ式の危機耐えねば何とするようやく迎えた商用の時邪魔はさせぬ 織田豊臣の世は過ぎた。今や我が意のままよ今は天下など得ずともよい。三百年。後のように毛利家は生き返るよかろう。とえはの資料にて沈め大谷、それぐらいにしておけ。 使える程度に使う。もうそれで良いわ。馬鹿につける薬はない。ふん、困り顔をしたのは貴様の方だったな。知らぬなと誰が言った聞かれぬことを喋る間抜けなどおらぬわ。 キンゴ、我の目を見よ。そして怯えよ。キンゴ、貴様、無能の役立たずが貴様は馬鹿かつまらぬ知恵を働かせる暇があったら、東へと進んだらどうだふん。 ならば聞こう。心と言葉のどちらが嘘だどこからともなく聞こえてくる歌声 <laughs> 頭蓋に反響する